を打ち下ろしていきます。そして左からダブルカウンティングストレート、はっ、あとは翔太、井上翔太打ち勝っている、右の振って左を差します。井上直也深を言わせずに、ワンダー右の振って、井上直也の右の振って、ダメだ、やりました、タイトル獲得なる。 WBC プロ6戦目世界、いや川島さん、はい、無駄がないですよね、非常にいいと思いますね。あるいは何か完成された、そんな井上の姿が、最初のタイムを右で奪いました。井上尚弥が出る、何度も下がらせる井上尚弥、世界に向けこのラウンド3位にダッシュを重ねる。ここでウィーガンジャブから右ボディ、あっとボディが効いた、これでダウンを取りました。こういうシーンというのはアマチュアではないですからね。そうですね、ただそういう意味では山内さん対応しているということなんですよね。そうですね、やっぱり僕らみたいなプロの選手とずっとやってるんで、はい、対応力はありますね。綺麗なボディを打っていきます。そして佐藤さん、本当攻撃が多彩ですね、はい、そうですね、上手の打ち分けも素晴らしいですね、はい、左ボディボディストレート、井上です。素早い前後の動き、左ジャッジ一発失神、ノックアウト、意識が飛んだ。タイの2階級チャンピオンガオフラチャン中ワッタラ、まだ1ラウンド1分以上が残っているが、レフリーが試合を止めました。テクニカルノックアウト、怪物井上尚弥、デビュー戦は4ラウンドノックアウト。どこを狙っていくか、左だ、崩れ落ちた、田村さん、この左です、いいボディですね、はい、ガードの隙間を塗ってダウン経験のない相手をダウンさせるわけですから、はい、作戦はいいですけどね。さあ、そして打ってこいという、そんなジェスチャー、打ってこいという井上です。会場を沸かせるモンスター、最後左のボディ放ったところ、第6ラウンド終了です。詰めかけている井上尚弥陣営、そしてここで試合ストップした、ね、試合ストップとなりました。フックと変えてるんですかね、井上。井上は一気に一発、左から右のストレート、接近戦に左に改めてスローでご覧いただきますが、すごいですね、これは。この左フックですね、まあ、長谷川さんが言う通りですね、体がある程度ちょっとディフェンスをしながらですね、はい、逃げながらこの左フックです。โดนหน้าผมว่าพอทนไหวแต่โดนโอ้ยนี่แหละครับเก่งๆท็อปนี่ไงครับเก่งท็อปโอ้โหโอ้โ
โอ้โหนี่โอ้ยคราวนี้เอาว่าโอ้ตัดลำตัวแม่จุกแล้วนะครับโอ้โหว่านี่ตัดลำตัวดูอีกแล้วครับโอ้ยแหมโอ้โหเอาโอ้ยนี่โอ้ยโดนโอ้ยยำตัวนี่แหละครับโดนย้ำเข้าไปครับโอ้ยกรรมการหยุดเลยครับ距離に直結しますから。左投げが当たった。早くもその距離を過ぎてきたが。左投げ。グラッと来た。さあ、あと足に来た。一体どこまで強いのか。ベルカイの上。勝負にかかる。まとめてきた。まとめてきた。王座を守ってきましたので、まあ突出した分のない分やりにくいんですよ、そういう選手は。はい、井上尚弥選手本人がご勘弁くださいというね話をされていましたが、もうまさにノーミスノーダメージ、一発のパンチももらわずにこのマクドネルを仕留め切りました。おお、来た、効いてる。少し緩めた、少し緩めた、チャレンジャー満塁の上、さあチャンスを迎えた。ここでノックアウトをどうか。10秒聞こえた、相手の心をへし折る音が。井上見事だ、右ストレートノックアウト。やっぱプロですからね、お客さんが見てるということでね、はい、KO にこだわったってところは非常に素晴らしいですね。もう聞いてますもんね、右のストレート。村田さん、はい、いかがでしたでしょうか。いや、素晴らしい右でした。左のボディ、井上尚弥は的確にここはさばいていきます。そして左のボディー、さらにいく、あ、ちょっとこれは効いたか、これは効いたか、続けていこうという声が飛んでいました。はい、そしてまた前に出ます、河野が前に出てきた、左のボディー、井上の左、河野は耐えられた、井上は消えるか、右だ、井上尚弥テクニカルノックアウト。コーナー力を入れて、井上尚弥がダウンを取りました。一発目で効いて、テンプルですね。ああ、ダブルですね。オープニングヒット、この左手もテンプルですよ。頭、本当にかすった感じですね。ドロベース思ったほどディフェンス。井上尚弥、ナイスボディ、ナイスボディです。圧倒しています、井上尚弥。文字通り伝説のチャンピオンを、アルゼンチンのレジェンドを、カウンターじゃないんですよこれ、そぎ落としました。一度うなずいたんですけどね、カウント5ぐらいの時に立てるというような、しかし立てなかった。このえぐり取るような左のボディ、いやすごいボディ、いやもうまともに入ってますね、レバーですね。うわ、ものすごい力強い、また右入った、ワンツー左、本当に圧倒的な勝利でしたね。このガードの上からでしたが、具志堅さん、あのですね、スピードと重さですか、僕らの階級だったらこういう倒し方もあるかもしれないですけど、はい、50キロちょっとのこの階級でですよ、ね、この倒し方は見たことがないです。やっぱり井上尚弥が一発一発の重みが、この音から来たり、井上尚弥が1ラウンドからいきなりのこの衝撃でした。このボアイを突き刺さって左のボディーが倒れた、膝を突き刺した弱いボアイを、さあ左のボディー、もうその時は近いかもしれない、右から左、左のボディー、世界を見てくれ、これが日本の至宝、井
Majority decision against Rashi. Left right combination stretched on the canvas, and he doesn't know where he is. He's faced down. In a way, if you could hear the thoughts that. Oh! Shot right there. Down goes Maloney on a quick counter. Inoue is a good finisher, too. Stick from Naoya Inoue as round seven. Oh, a big right hand from Naoya Inoue. Maloney is down and hurt. This is a fearsome flurry, and he's down. He's got him with a left again. Rodriguez. Here comes Inoue. Oh, he's got it to the body. Oh, what a shot. Rodriguez, surely he waited. 2 minutes to go, Jim. This is unbelievable from Inoue. Third time he's gone down, rolled over, rocked. Shoto! Combination, left body. Yep, it was the shot. Monster stalked yes, again. There it is again. Now he wanted to be it. 22 seconds. Boy, I thought he was done. Another one to the body. That could be it. That's it.